動画をご覧の皆さん、こんにちは。今回はね、生放送と実況動画の2つでやっていたソニックシリーズの振り返りが終わりましたので、この振り返りを通してね、現時点での各作品のレビューをしていくという企画をやっていこうと思います。結構かかっちゃいましたけどね。これを通して購入の参考とか、この作品はね、ネット上では結構評価が分かれているけど、実際どうなのかなって思った方に作品の魅力とかがね、伝わったりすればいいかなと思います。で、このシリーズはね、ゲーム全体を通して思ったことをまとめるのが中心で、ストーリーの結末とか、ステージ数に関するネタバレは、基本ありません。ゲームのレビューをね、したいんですが、内容についてね、のネタバレが心配な方もね、安心してご覧ください。じゃあ、記念すべきね、第1回目の作品ですがね、ソニック・ザ・ヘッジホッグ初代ですね。こちらの作品はね、数多くの移植、追加要素版が存在しますが、基本的に評価の基準となるのはね、初代バージョンとなります。あくまでもね、作品そのものが持っているゲーム性やね、設計について注目してレビューをしていこうと思います。どんな作品？ソニック・ザ・ヘッジホッグは1991年にメガドライブで発売された全ての始まりとなるソフトです。日本では少し遅れての発売となりました。全世界で1500万本以上売れたと言われていますが、移植を含めればもっと売れた作品になります。最近だとね、海外のメガドライブミニに該当するジェネシスミニに収録されていました。で、この売り上げに関してはね、当時もジェネシスの同梱版が存在した関係で、ゲーム自体がこのゲームをやりたいって言って買った人のね、数ではないものの、その後の移植回数やソニックの人気を考えれば十分評価された作品と言えるでしょう。そして少し本編の評価とはね、ずれた話になりますがね、Dreams Come True というバンドが、このゲームの楽曲のね、制作にかかっており、後に UFO キャッチャーの楽曲に使われたり、またソニックシリーズにてね、ドリカムの曲が採用されることがあったりと、それ以降もね、ソニックは、その、外部のバンドとかとのコラボなどが多いんですが、こういったね、面でも、この時代から始まっていました。初代の特徴としては、スピンダッシュが搭載されていない関係で、一瞬で加速する手段がないのがあります。ですが、スピードが出せるコースはありますし、コースの設計自体が段差やリフトの多さから、スピンダッシュが使えたとしても、そこまで恩恵を受けれないということもありますので、あまり気にならない点だとは思います。たまにソニックでギミックが多い作品が出るとスピード感を削ぐなどと言われますが、この作品ではそのギミックとスピード感のバランスが非常によくできていると思いました。キーを一瞬下に入れることで、ソニックがね、スピン攻撃で少し転がることができるんですが、これを的確に使うことで、敵を倒したり、ボックスを破壊してアイテムを回収したり、ブロックを破壊してショートカットするのもね、今後のスピンダッシュなどでね、ずっと進んでいくのとはまた違ったゲーム性として面白く機能していると思います。難易度は、簡単、難しいと決めつけるにはね、個人差やゲーム性などからね、簡単にできることではないと思いますが、とりあえず思うことだけまとめていくと、操作は単純、クリアするだけな細かいテクニックは必須ではない。隠しコマンドを使えばステージセレクトなども行える。ということからね、シリーズ内では楽な方になると思います。ソニックの基礎を覚えるにはね、とても優秀な作品だと思います。また、真のエンディングを見るためにね、必要な、カオスエメラルド集めのスペシャルステージ、入場条件はね、ちょっと難しい場合もあるかもしれませんが、操作やね、視認性は、他のスペシャルステージと比べてね、楽な方なので、その新エンディングまでの到達難易度っていう点でもね、比較的楽な作品だと思っています。良かったところ。では、難易度の話のね、まとめを兼ねて良かったところを挙げていきます。操作方法は簡単で、ステージ数や長さはね、関してはちょうど良い程度に収まっています。で、全体的にね、難しかったり、初見じゃわからないような場所なのかがね、ないので、ゲーム自体もね、少しずつ難しくなっていくのに慣れながら進めるようなね、そんなストレスが感じにくいような出来だと思います。で、ボリュームもね、全体的に多いかって言われると微妙なところなんですが、少ないかって言われるとそんなことはないのでね、この辺のバランスもちょうどいいでしょう。で、1ステージあたりのね、作り込みやギミックは、
とてもよくできていてね、毎回新しい仕掛けなどにワクワクしながら遊べるんですがね、ボス戦もね、ただ攻撃を避けてボスにね、体当たりするっていうだけじゃなくてね、毎回のように足場が変わったり違う攻撃方法が出てきたりとね、いろいろな方法で戦うのでね、ゲームに慣れながら、自分はね、なんかいろいろできるようになったなって感じの楽しみ方もできて、とてもね、このあたりが楽しさがあるゲームだと思いました。次は悪かったところを少し話していきます。ワールド2のマーブルゾーンがちょっと不親切だなと思いました。1エリアをクリアした後のね、次の面ということになるんですが、ここがね、早速、まずダメージ負荷が全体的にありまして、で、避けるのが難しい狭い通路にね、ジャンプじゃなくて、下キーを押して丸々音でね、スピン攻撃で倒すべき敵が配置されていたりとね、とてもダメージを受けやすいんですね。通路が狭いから、その分リングの回収ができるっていう点はあるんですがね。で、一部のところではね、強制スクロールにさらにブロック上での的確なジャンプが必要だったりとね、一気に忙しくなってきます。このエリアがね、原因でこのゲームを投げてしまった方もいるんじゃないでしょうか。私も当初はね、セーブ機能などがない状態でやって、このエリアでね、諦めてしまった思い出があります。ですがね、これ慣れてくるとそこそこの速度で進めますし、アクションの面もね、非常にいろんな仕掛けなどを使ってね、面白くなっているということが分かってきます。ただしね、一部の場所で落ちた場合は復帰が難しかったりするのでね、やはりそこら辺の調整はもうちょっと親切だとね、めげずに挑戦するって人が多かったんじゃないかなと思います。でね、以降のエリアはね、落下や、即死トラップなどが増えてくる代わりにね、結構スピード感があったり、またアスレチックな感じがね、楽しめるエリアが続くんで、それを考えると序盤でこういうね、ちょっと、慎重に進むのがね、重視されるようなエリアが来てしまうのは惜しい気がします。で、また、中盤のエリアの一個指摘っていうかね、思ったことなんですが、ラビリスゾーンのボス戦がね、スクロールを時間内に抜けるだけなんですが、これがね、結構難しいです。ダメージを受けるとね、登っていく足場から落とされて、で、下に落ちて登っていけばいいだけなんですが、なんとね、このエリア、水があるのでね、ゆっくり進むと、息切れしてソニックがね、溺れてしまいます。なので、なかなかにね、厄介なステージですね。決して焦ってね、ダメージを受けてはいけないんですが、ただし、トロトロしてると溺れてしまうという、なかなかに、ね、厄介な場所になっています。であとはね、最悪ステージセレクトで飛ばしちゃえばね、大丈夫なんですが、普通にプレイしていったらね、コンティニューは足りなくなりがちですね。で、後半は当然即死トラップもね、増えていくのでね、ステージセレクトの存在を知らない場合や、近年のそのセーブ機能とか無限コンティニュー版がね、ない方はね、結構イライラしてしまう作品かもしれません。まとめ。この時点で間違いなく完成度が高く、とてもね、まとまっている作品だと思いました。で、一個の作品と比べるとね、スピンダッシュがないので、速度はね、自分でどんどんね、的確にジャンプなどを繰り返して維持していく必要があります。その分ね、地形の把握、敵への対処とかがね、とても凝っているので、ぜひともアクションゲームが好きな方はね、遊んでみてくださいと言いたいですね。で、シンプルな操作ながらね、奥がとても深いです。でも、スピード感は限定的ですし、ボス戦もね、シリーズ全体で見るとちょっと特殊な方ではあるので、ソニックシリーズのね、魅力っていうか、そういうソニックシリーズが以降もね、引き継いだ作風はどんなところなんだろうっていうのが気になる方は、次回作のソニック・ザ・ヘッジホッグ2をね、お勧めしたいですね。以上、レビューでした。今後もね、続けていって、最終的には全作品をね、ちゃんと紹介したいと思っていますので、もっと聞きたい方はぜひね、チャンネル登録してお待ちください。ちなみにね、いいレビューだなと思ったら、高評価などで拡散していただけるととても助かります。それでは、次回の動画でお会いしましょう。